はい、いらっしゃい。こちらの席どうぞ。久しぶりですね。何しましょう。まず、ビール。はい、ビールと、ベーコンとアスパラね。はい、ベーコン、アスパラ入ります。はい、さすがですね。久しぶりやっちゅうのに。ちょうどね、いいベーコンが入ったんですわ。もう出来たてほやほやっちゅうかね。はいはい、そうそう。はい、うちではね、すべて出来たてほやほやってね、どんなものでも言ってるんですけども。はい。奥の3番テーブル。はい。レモンチューハイ、おかわりね。はい、チューハイ入りました。忙しそうやね。ありがとうございます。おかげさんでね、細々と、まあまあね、忙しいから喜んでるんですけども。はい、ちょうどね、いい感じになってきたんで、ベーコンの方ね、炒めていきます。しかしあれですね、久しぶりいうか、初めてちゃいますなんか彼女と来んの。いやいや。会社の後輩と。なるほどね。いい店があるから一緒に行けへんかとかなんとか言うて。はいはい、そうなんですか。はい、まあね、おしゃれな店行くよりも、居酒屋とか、炉端焼きとかでね、行く方が、はいはい、はい、出来上がりました。はい、ほんだこれね、はい、一個ずつ、ほんだら、こっちは彼女ね。はいはい。ーっと、他何やったっけホタテやね。ちょっと待ってね。はい、ホタテお願いします。はい、次はね、ホタテと万願寺、唐辛子。はい、甘めのね、唐辛子なんですけども、はい、それをね、炒めていきますね。はい、このメニューはね、当店の、ナンバー2、2番目に人気のある料理なんですけどね、海の幸と山の幸、はい、それを使ったね、ちょっとね、最後に工夫してるんですけども、ちょっと待ってくださいね。まあね、2人で店に来るんやったら、やっぱし向かい合わせとかね、そんなんよりもカウンターで横に並びで、ね、酒飲んでる方が話もしやすいしね、話に詰まってもね、前のおっさんと話してたいし、まあテーブルなんかに座ったらね、話が途切れたら嫌な感じもするし、はいはい。やっぱね、こういう感じが、これですわ。はい、塩昆布。塩昆布を入れることによって、塩加減がね、と風味いうか、海のね、海の香りも増すんでね、当店自慢の一品になります。はい、そろそろ出来上がります。はいはい、つまじ2本ね。はいはい、これも彼女とわけわけやね。はい、どうぞ。はい、どうぞ。はいはい。ビールね。はい、ビールおかわり追加。はい、次ね、作るのは橋のお客さんの豆腐のハンバーグ。はい、それ作ってきますわ。はい、了解了解。はははははは。はいはい、その話。ちょっと聞いててんけど、ZOZO タウンの社長、なんかヤフーにね、店売ったいうことで、はははは。2400億。どんな数字やねん言うて、はい、おばあちゃんとね、ちょっとニュース見た時話してたんやけども、すごい金やな、いうぐらいで、まあね、桁がちゃうんで話になれへんかってんけども、なんかあとは月旅行とかして、それも月旅行に行く前にもっぺん、なんか2回ぐらい飛ぶんかな。まず最初に飛ぶのが月の近所。月の近所ってどこやねん。イオン行ってちょっとユニクロ見てくるわ。みたいな話しかしてないじじいには、近所って言われてもな、
どういうふうに考えたらいいんやろう。まあね、月と地球の間に一つぐらい惑星があったら、あの惑星へ飛んでくるで言われたら、具体的にね、あそこまで行くんや、みたいな感じでわかるんやけども、近所で何もないとこで近所言われてもな、はいはい、そんなんでね、しょうもないこと言うてる間に、はい、豆腐バーガーが出来上がりました。なんかね、思ってた以上に美味しくできたいうか、綺麗にできたんでね、ちょっとね、はい、ちょっと準備して、ちょっと写真撮りますわ。おばあちゃん、ちょっと、わしのカメラ撮って。カバンの中に入ってるし。そうそう、それ。はいはい、ちょっと写真ね。はいはい、店で写真撮ったらあかんやろって。はいはい、その通りですわ。こんなんしてるから月も月の近所にも行けへんねやなーってね、はい、思っております。はいはい、はい、はいはい、お会いそう。はいはい、お会いそう。3番テーブルお会いそう。はい、いらっしゃい。ちょうどいいわ。ちょうどね、3番空いたんでね、はい、そっち待ってください。はい、お勘定の方はね、はい、こっち待ってくださいね。おきにおきに。彼女えーっと、肉巻きね。わかりました。ちょっと待ってくださいね。当店ナンバーワンのメニューですわ。はい、ほんだらね、作ってきますね。ちょっと待ってくださいね。新鮮野菜ね。新鮮野菜に肉を巻いて炒めていって、はい、野菜にはね、別に火が通らなくても、シャキ感が残っていてもね、肉さえ火が通れば大丈夫なんで、はい、それにね、当店自慢の秘伝のタレ、100年続いてるね、秘伝のタレをかけてきます。はい、これですわ。なんか平和とって書いてあるでて見えました。はい、実はね、同じような味なんでね、はい、平和堂の暮らしモアですわ。はい、すき焼きのタレみたいな割り下ですわ。それ使ってます。はい、巻いたね、肉の表面には小麦粉をまぶしているのでね、はい、タレも絡むようになってます。はい、そしてね、これで蒸していってね、はい、こんな感じに出来上がります。はい、それじゃあね、今まで通りつまようじ2本ね、刺しておきます。はい、はい、レモンチューハイ、彼女と、はいはい、レモンチューハイ2杯追加。いかがでしたか？ジジイの居酒屋風外レシピ。参考になりました？次回もよろしく。はい。どんな動画やねんってね、思った方もおられると思うのですが、はい、今回ね、使ってたミニフライパン、ミニ焚き火台のフライパンね、はい、実は付録なんです。これ。キャンプライフいうね、本、9月の13日かな。はい、今日ね、発売されたばっかしの本なんですけども、それについてたこの付録、はい、付録をね、早速使ってみました。今回ね、この本も、ソロを中心とした情報がね、満載になってるんですが、ソロなんかの時に、どうしてもね、現地でお友達になって、私のこれ食べてくださいとかね、わしのこれどうですかとかね、言われた時だからね、要はみんなで焚き火囲んで、料理をね、分け分けする場合ね、はい、こういった感じで、炉端風に、はい、量をいっぱい作るんじゃなくして、いろんなものを少しずつ作ってみんなでシェアする。はい、そんなんがね、信仰を深めるんちゃうかな思ってね、今回は動画にしてみました。なんかいいでしょ？
みんなで囲んで、どやどや言うてね、最近ね、座りながらね、ご飯食べる人が多いんで、動くのも面倒やしね。はい、こういうのを使ったら、温かいうちに温かい料理を、お友達にあげられることができるんでね、いいんちゃうかなって思っております。それと、最後にもう一つね、まあ、焚き火もね、小さい焚き火やったらいいんですが、ちょっとね、大きなると、このつけた、この枝のね、持ち手、ここがね、はい、火の場所によってね、これが燃えたりするんで、注意しながらね、料理しないといけないんですけども、この部分を、例えばね、100均の、100均の200円か300円の自撮り棒の取っ手、はい、これに付け替えるいう方法もあるんですわ。これね。はい、これならね、ほんま炉端みたいにぐんぐん伸びてね、はいはい、向こうの方のね、人にも渡せる。はいはい、そんなんでね、はい、これもね、一つの案ちゃうかなって思っております。最後までご視聴ありがとうございました。よければグッドボタン並びにチャンネル登録もよろしくお願いいたします。